よし、はい、おはようございます。今日もよろしくお願いします。さあ今日もですね、3分の無編集一発撮り動画やっていこうと思います。今これ3日連続でやってて、今日がね最終日、3日目になります。よろしくお願いします。はい、ちょっとねまずごめんなさい、昨日までの内容をちょっと見返したんですけども、この3分の動画ですね、ただ僕一方的に YouTube をね進めてるだけの人になってると思うんですよね。ごめんなさい、ちょっとね誤解のないように、 YouTube の発信とか配信に興味のある人は興味のある人はやった方がいいよって、こう受け止めてほしいなと思います。よろしくお願いします。でちょっと昨日の続きの話になるんですけども、僕がこうやってね熱込めてこう言うもんだから、まあ分かった分かったと、確かに興味があるしやってみたい、面白そうなんだけど、でも何やっていいか分かんないとか、やり方がねよく分かんないんだよねとかあると思うんですよね。あとはね、やっぱこうどうしても失敗するのが怖いってね、これあると思うんですよ。ちょっとそこに対しての話していこうと思うんですけども、まあねやる前からやっぱね無理って思わずにねやってみてほしいんですよね。で僕もね今でもそうなんですよ。まずね何やっていいか分かんない、これはですねもう1本目の動画からそうで、でこの動画が多分ね680何本目なんで、もうすぐね700本動画を作ってあげるんですけども、今でもそうっすよ。何やっていいかよくね僕も分かってないっすよ。なんかのこう専門家とか、そなんか使命感持って別にやってるわけでもないんで、1年後がねどうなってんのか自分でも分かんないですよね。なんで手探りでやってるんで、これ僕も本当に同じっすね。やりながらやりながらちょっとずつこう変化していってるっていう感じがあります。でね、やり方が分かんないのは、YouTube 始めるの本当簡単で、もうググれば出てくるし、 YouTube で検索しても動画で説明してくれてる人多分いっぱいいると思うんですよね。これは調べればクリアできます。で今でもねちょっと僕も編集の技術能力はまだね弱小なんですよ、弱いんですよ。そこに対して分かんないこともあるし、そんなのもまあ一個一個調べていけば解決が見つかるんで、ここもね自分で調べる癖がつけばクリアできると思ってるんですよね。最後ですね、失敗するのが怖い、これあると思うんですけど、だってねそんなうまくいかないんで、動画出してもね全然見てくれないし回んないんですよ。それが当たり前なんで、チャンネル登録者数も伸び悩むと、それも当たり前なんですよね。そんなことは別に失敗じゃないと思ってるんですよね。やる前からね無理って自分に強烈なこうブレーキかけて動き出さないことしないことがね、これ本当にそれが一番の失敗だと思うんですよね。なんでこれ僕も今でも本当動画出しまくるけど全然ね見てもらえてないんで、もうこれ人によっては多分ね、ああ終わった、お疲れして、やばい